無傷の2勝3回戦に進みました。さあこの形ですが、この後ろへの回り方が実に巧みですね。そうですね、ディフェンス堅いですね。マンデー3回戦進出です。今2回勝ちました。優勝するためにはあと3回勝たなければなりません。さて C マットの様子を見てみることにしましょう。52キロ級の2回戦です。赤がトルコのコパクスタス、青がウズベキスタンのアチロフです。両選手ともに初戦は突破していまして、これが2回目の試合2回戦です。両者ともに接戦を演じています。今逆転に成功したトルコのトパクタス、5対5ウズベキスタンが追いついて現在 5-5 のタイスコアです。今アンクルホールドがかかりましたので、アチロフがリードしましたね、はい、アンクルホールドから攻めているアチロフ、ウズベキスタンです。青7対5と逆転に再度成功しているウズベキスタンのアチロフ。さてこの試合の後、佐藤さん、はい、いよいよ笹山秀夫の2戦目が始まりますね。そうですね、相手は強豪ですね。アゼルバイジャンですね。アゼルバイジャンのアブドゥラエフですね、はい、しかし強豪ですから、ここを突破しますと明るい兆しが見えてくるんじゃないですか。そうですね、はい、期待したいですね。接戦を演じている52キロ級の2回戦のアチロフとコパクタスの試合ですが、そろそろフィナーレが近づいてきました。試合時間が5分です。ウズベキスタンのアチロフが勝ちまして3回戦に進出しました。トパクタスは敗者復活戦に回ることになりました。敗者復活戦に回りましても2回負けた瞬間に全て勝ち残る権利がなくなります。2回負けますと終わりです。トパクタスの場合はこれで初めて敗れたわけで、敗者復活戦に回る権利があります。さあいよいよこの後は笹山が登場する C マット。さて非常に目まぐるしくこの試合はポイントの奪い合いになりましたね。そうですね、アチロフが勝ちまして3回戦進出を決めているところです。